4分の2拍子肩の高さで手をつないで LOD の方向にホップステップホップステップホップステップトータッチで正面向いてステップトータッチしてトーステップクロストーステップクロスこれが1番です。1と2と3と4、5、6、7、8。2番。ちょっと足を出しながら斜めの方に遠心向きで斜めで、ホップステップ、スタンプ、ホップステップ、ステップ。2歩下がって、ここで手を下ろしておいて、ホップステップ、ステップ、ステップ、ホップステップ、ホップステップ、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 スタンプ、ホップステップ、ステップ、ステップ、ホップステップ、ホップステップ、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 ステップ。で、また1番に戻ります。Witaj, gitar, zopesty, ty romes, wirkie, ty switchi od raz.